ら自宅やったわ。こっちか。こっち道やろ。あら、これは自宅や。いかれ。あら、登っとこないがね。まもなく右方向です。実際の交通規制に従って走行。いや、探しましたね。反対の住宅の中がフロフロしてね、あれなんで。はい、大谷古墳でございます。これはね、全長が70メートルなかったかな、67メートルぐらいだね。誰、岸かな。岸氏じゃないか。岸氏は向こうやからな。紀仙の方やから。はい、ちょっと上がってみましょう。あ、雪だ。雪がいっぱいでございます。さっきは反対側をうろうろしとったんだけどね、住宅の中で。67メーター。もっとあるそうやけど。高さが10メーター、15メーターあるかね。一番下からやったらね。何年か前やったかな。何年か前。あ、これどこやったっけ。あそこの古墳群まで来て、こっちまで来たんやけどね、たどり着かなかった。あ、反対から上がってこれんだよ。ダメです、反対をうろうろしててもね。和歌山、雪が降ってます。雪が積もってます。形わからんがね。こっちが豊富やろな。こっちが豊富でしょうね。真っ白でございます。あ、こっから来れたんだ。おそらくから、ここを猫が。にゃんこ。これ下から、ここら上がってこれたんだろうね。これがわからんかったんや。こうやって見ると大きいな。かなり大きいでございますけど。一回回ってみましょうか。なんか100メートル以上あるせいやけどね。100メートル以上あるな雰囲気やけど。見上げてるもんやからよけね。ああ、こんなとこ曲がってこれんだ。和歌山で雪って珍しいね。和歌山市内で雪というのはね。ほら、他のも上がってくるんだ。何々、マムシがおりますか。ここにね、大谷古墳の看板がありますけど。それによると、1957年に調査されましたか。昭和58年、58年に整備かね、整備計画部。東波にも出てきましたか。基本的には長さが67メーター。そら、下が上がってこれんはずや。山の上やから。見えへんしね。あ、ちょっと上がってみましょうか。墳丘に。あれ、墳丘上がられないかね。これ上がれませんか。これ上がったら落ちそうやね。滑り落ちそうやわ。もっと大きい感じで見えるんだけどね。上上がってみないとわからんか。下からでは。うわ、首が上がれるんや、ここから。これ上がりましょうか。去年も一昨年も2回ほどね、来よう思ったけど、これなんだね、2回とも。あら、はいはい、短かったですね、やっぱり。さあ、和歌山市で、おお、綺麗。和歌山市で一望できますかね、これ。いやー、すごい。
ほら、失礼しました。ね、あの反対側も8号か5号があるんだけど。公園部の墳丁にちょっと上がってみましょう。ここにあの駐車場があったんですよ。ね、下駐車場ないで噂をしてたんだけど。あら、こんないっぱい出たんかね。いやー、和歌山に雪が。びっくりでございますね。なるほどね。これで見ると、前方公園も。そうか、広いね。ものすごい。これは、吹石は品方になるかね。この前は国道やったかな。国道26号線やったかね。目の前が。ナビで誘導するのは全然反対側やからダメやね。これないですよ、ナビでは。この下あたりを、この下や、この下誘導するから、車止めるとこないし、上がるとこもないし、うろうろしとったんだけど、ね、全然違うとこでしたわ。それで噛んできたら一発で行きましたけど、ころっと回ってね、住宅地の中を、ナビよりも噛んの方が良かったかね。この形なかなかいいね。こうか。なるほどね。はい、素晴らしい。ここ上がってみようか。よっしゃ、上がってみましょうかね。宝墳からね、宝墳の墳場上がってみよう。この辺からね、墳場したらいいんやろうけどね。ちょっと滑らかすぎるか。もうちょっとね、急激に土持ってくれた方が良かったかもしれんな。これやったらほんまに67メートルあらへんし。ね、で、墳場。これ、公園部の墳場でございます。雪はいっぱい積もってますけどね。さてさて。和歌山市内でございます。これはね、一回見とかなかったと思ってね、何年ぶりか来ましたね。5年ぐらいかかったんじゃないかな、この車に。行こう思ってね。下からずっと上がってこれるんだよね。ずいぶん山のようになってるね。ナビで見るとね、すぐ横やから車のナビで全然違うとこ着きましたからね。どこ行くんだろうこれ。何にも調べずに来るからね。大谷が本で前から、ね、存在は分かっとんだけど、今日初めて看板見ましたわ。墳場が67メーター、高さが6メーター、8メーター、10メーター以上下からやったらね、そんなこんなんで。はい、ありがとうございました。大谷古墳でございました。駐車場ありますよ、横に。ちょっとナビは全然反対側差しますんでね、住宅地の方から入ってくるとね、一発で来ましたけど、反対側うろうろしまして、2、30分うろうろしとったからね、車止めるけど、狭いからね、はい、ありがとうございました。大谷古墳駐車場でございます。ここ止めれますよ。